Hello everyone! 皆さんこんにちは。I'm the blind acupuncturist Hiro from Japan. 盲目の鍼灸師ヒロです。I'm going to continue self-introduction today and add subtitle here. 自己紹介の続きをしたいと思います。大学院を卒業したのが2000年でした。ですからもう20代後半になっていましたね。で、結局東京にある企業に就職して、2000年から2003年ぐらいまでの間に2社勤めたんですけれど、どちらでも経験したのは結局全盲の専門的な技術を持たない女性が働く厳しさだったような気がします。企業の活気であるとか働く人の素晴らしさ、見ていて素敵だなって思う人はたくさんいたので、そういう経験ができたと同時に、自分はどうやってこの中で働いていったらいいんだろう、どうやったら働いてほしいと思ってもらえる人材になれるんだろうということを悶々と考えて、そして自分がこうしたら働けますっていうことがなかなか言えないという苦しさと、あと人間関係の厳しさの両方を学んだ気がします。当時の私の視力っていうのは今に近くかなり下がってきていて、通勤、特に会社からの帰りっていうのはかなりフラフラで、時折電車のホームからあと一歩で落ちたかもしれないみたいなことになることが時々ありました。そういう経験をしてちょっと怖くもなったし、あと会社の行き帰りにちょっと怖い目にもあったりしたので、私はiMed と呼ばれる盲導犬を持つことにしました。で、犬と歩いたら人に絡まれることもなくなるんじゃないかと思っていたんですけれど、可愛いラブラドールと一緒に歩くことで他の興味をまた惹かれてしまったりして、それはそれで注目を集めてしまったり、あと日本は法の整備が、進む途中だったので、入店拒否とか宿泊拒否なんかにもよくあって、私は拒絶されるということがとても痛いと感じてしまう人だったんですね。多分それはもともとストーカーの恐怖を抱えながら生活している上に、通勤途中に人に絡まれてしまったりっていうことが、そういうストレスがある上の拒否だったりするので、ストレスになかなか耐えられないメンタルだったのかなというふうに思います。そういうストレスがあっても盲導犬を持ち続ける人っていうのもいるので、それは私の個性なんでしょうね。犬と歩くことは楽しかったし、私のパートナーの犬は、とてもね、とてもいい、本当にいい子だったなっていうふうに思うので、女の子、メスのラブラドールだったんですけれど、彼女との生活は楽しい一方で、ストレスもたくさん抱えてしまっていたなっていうのを
感じています。結局でも、会社にいても自分が役に立てないっていうのを感じて、私は会社を退職した後、私の友人と言っておこうかな、と一緒にオーストラリアにワーキングホリデーのビザを使って1年滞在するという経験をしました。私は当時、米国での留学の経験で英語圏に対してのトラウマがあったんですけれど、なんかそういうことを乗り越えたいなって、英語圏で良い経験をして、体験の上書きとか、あと自分の苦しかった人生っていうのを明るい方向に持っていきたいなっていう思いでオーストラリアにいたという記憶があります。とにかく向こうでの滞在は、とても刺激的でリラックスできたなと思い返すと思います。もっと長くいられたらいいなって思っていろいろと画策したんですけれど、そんなに簡単に長く滞在できる方法っていうのもなくて、1年で日本に戻ってきました。で、そこからが結構私は孤独との戦いになってしまったんですね。2005年に帰ってきてから2014年まで、私は結局札幌にいたんですけれど、次の仕事がなかなか見つからなかったです。自分が帰ってきた家っていうのが札幌の郊外で通勤ができない。東京に行ったとしても新卒でもない私がどこに採用されるかなっていうところで、二の足を踏んでいたり、あと2つの会社で経験したことをもう一度繰り返すのかもしれないなとしか想像できなかったので、もうその経験はしなくてもいいかなっていうことも考えてしまい、結局動けないという状況に陥りました。そして数年後にはそのアイメイトも引退させなくてはならなくなったので、何年か私本当に完璧に一人で、過ごさなくてはいけないという状況になりました。その中で私はもうこのまま仕事をしないでただ老いるのを待つという人生でもいいのかなと思っていたこともあったのですけれど、当時30代ですね。そんなに早く老いることもできず、自分の、心の中にムクムクと何かがしたいなっていう思いが湧いてきました。で、自分が何をしたいのかなっていう、それはもう自分に問いかけた結果、自分の心の中にあるのは、自分は社会のためになることを何かしたいということでした。人に喜んでもらう何かができないかっていうことを、孤独な生活の中から考え始めたんですね。そこで行き着いたのが針師になるということでした。日本では視覚障害のある人が、なれる職業として鍼灸指圧師というものが
あるんです。これは盲学校に付属する高等部というところで技術を学ぶことができる制度になっています。で、基本的に盲学校にいる、子供たちっていうのは、ハリ師以外になりたいと思って育つことが多いんですね。で、私も人生にはやっぱり抵抗してみたくて遠回りをしてきたんだけれども、じゃあ鍼灸指圧師って本当に私のなりたくない仕事かなっていうのを考え直したんですね。で、その結果、自分が出した結論というのは、そんな風に嫌がる仕事じゃないよねって思ったんです。人を癒すことができる、喜んでもらえるっていうのは、できると嬉しいんじゃないかなと思ったし、自分の身の回りには鍼灸師、指圧師さんがいっぱいいて、とても堂々と仕事をしている様子、楽しそうに、仕事をしている様子っていうのを目の当たりにすることが多くて、この仕事ってかっこいいよねっていう風に私の考え方が日に日に変わってきているということには気がついていたんです。ただ、もう一度勉強するっていうことに関してはとても抵抗がありました。日本では鍼灸指圧というのは国家資格なので、相当たくさん勉強をしなくてはいけない。もう嫌だなっていうのはあったんですけれど、資格が得られなくてもその勉強する経験というのが自分にとって役に立つんじゃないかなっていうふうに考えました。そして、鍼灸の学校に行く決意をしました。では今日は、この辺でお話を止めておこうと思います。ではまた。バイ。